あなたは集団に取り囲まれて襲われる恐怖を想像できますか？2004年1月、韓国ヒョンサンナムとミリャン市、バスと電車を乗り継ぎ、その街を訪れた少女はスジンさん。彼女はこの日、ネットを介して知り合った男子高校生と会う約束をしていました。私の気持ちを分かってくれるのは彼だけ。どんな人なんだろう、楽しみだな。隣町のウルサン広域市で暮らしていたスジンさんには、地元の友人にはどうしても話しにくい悩みがありました。直接の知り合いでないその少年は、スジンさんの良き相談相手になっていたんです。親身になって話を聞いてくれる彼を完全に信用しきっていたスジンさん。思春期を迎えた彼女のこと、3歳年上の少年に対する恋愛感情も少なからずあったのかもしれません。そうやってスジンさんがウキウキしながら少年がやってくるのを待っていると、彼女の背後から声がしました。君がスジン？あ、はじめまして。声の方へ振り返ると同時にあっけに取られたスジンさん。なぜならそこには約束していた彼以外にも複数人の少年が立っていたから。そしてこの後スジンさんは数十人の高校生に強姦されてしまうんです。信頼していた少年に裏切られ、数十人に凌辱されてしまった女子中学生。少女が彼らの魔の手から逃れられなかった理由とは？何より少女を苦しめたのは、事件に対する司法の非常な判断だったんです。おそすけんちゃんです。やみやみかんです。というわけで、ヤミオさん、4月といえばね、出会いの季節なんですけれども。もう終わりよ、4月も。出会いどうでした？ありましたよ。どんな出会いがあった？ 4月の出会い。もう、私すっごいハマっちゃったドラマと出会っちゃったの。人はどう？人は。新しい自分と出会っちゃった。もういいや、こいつ。本日ご紹介するのは韓国で起きたミリャン女子中学生集団性暴行事件なんです。この事件本当に胸くそ悪くてですね、なんとたった一人の少女が数十人の男子生徒に性的暴行されてしまうという、本当に聞くだけでも恐ろしいような事件なんです。めちゃくちゃ胸くそ悪いわね、本当に。大人数対一人、力の弱い女性に対してってことでしょ？信じらんないよ。この犯人の集団はかなり卑劣な手を使って少女を陥れるんです。しかも彼女を襲った地獄の経験は決して一度で終わるようなものでもなかったんです。誰にも言えない。2004年8月、韓国の南東部に位置するウルサン広域市。もう何もかも疲れちゃった。自室に戻ると同時にベッドへ身を投げたその少女はスジンさん。中学3年生の彼女は通院している産婦人科から帰ったところ、憔悴しきった彼女のその目には大粒の涙が浮かんでいました。あの日、あの誘いにさえ乗らなければ。そう考えを巡らせながら、スジンさんが手の上に取り出したのは大量の睡眠薬。彼女はそれを一気に飲み干すと、意識が遠のいていくその中で全てが変わってしまったその日のことを思い返していました。2004年1月、スジンさんは電車とバスを乗り継ぎ、数時間かけて隣町のミリャン市を訪れていました。やっと会えるんだ、楽しみだな。足取りも軽く、ある人物との待ち合わせ場所へ向かっていたスジンさん。彼女がその日会う約束をしていた人物はチャットサイトを通じ偶然知り合った男子高校生。スジンさんの良き相談相手でした。悩みを相談できるのは彼だけだもの。スジンさんの悩みとは自身のすさんだ家庭環境のこと。実はこの1年前、スジンさんの両親は離婚。原因はスジンさんの父親の DV でした。そして母親が家を飛び出した後、父親の元に残されたスジンさん。アルコール依存症の父親の暴力は離婚後もやむことはなく、彼女は怯えて暮らす日々を強いられていたんです。身近な友達だからこそお父さんから暴力されてるとか言えないわよね。どう思われるか、思春期にはかなり難しい問題よ、これ。そんな時にネットを介して男子高校生と出会ってしまうわけなんですけれども、父親の DV のこととかもそんなに親しくないからこそ話しやすいと思っちゃったのかもしれないんです。知り合ってから毎日親身になって相談に乗ってくれていた少年にスジンさんは完全に心を許していました。スジンさんに会ってみたいな。俺の町まで来てよ。少年との会話が心の拠り所になっていたスジンさんにとって、その誘いは何よりも胸躍るもの。彼女は少年と二人きりの楽しいデートを想像しながら浮かれ気分でその町へ足を運んだんです。そして君がスジン？待ち合わせ場所に来ていたスジンさんに背後から話しかけた一人の少年。ところがスジンさんが振り返ると、そこでは10人以上の少年たちが鉄パイプやバットをぶら下げて立っていました。何？とっさに危険を察知したスジンさん。しかしもはや手遅れでした。なんなのいきなりこいつら。少女一人に対して鉄パイプ持つ集団ってなんなの？怖すぎるんですけど、本当に怖いのはこの後なんです。
それだってスジンさんに襲いかかった少年たちの正体はミリャン連合と名乗る高校生の不良グループ。ミリャン市の様々な学校の不良たちが参加し、その規模は100人を超えるとされているんです。そして当然彼らミリャン連合は何の目的もなくスジンさんに暴行を加えたわけではないんです。ほら、おとなしくついてこい。約10人の高校生はスジンさんを散々に殴っておとなしくさせると、彼女をそのままホテルへと引っ張っていきます。そう、彼らの目的は集団交換。ホテルの部屋に着くなり、大人数で寄ってたかってスジンさんを凌辱し始めた少年たち。そして彼らはその最中、スジンさんに向かって確かにこう吐き捨てました。このこと、チクったらどうなるか分かってんだろうな。お前が犯されてる動画をネットにばらまいてやるからな。大勢の少年の中にはスジンさんのあられもない姿を携帯電話やビデオカメラで撮影する者も。スジンさんはその動画や写真を脅迫材料に、この日から何度となくミリャン連合のメンバーに呼び出されるようになるんです。ミリャン連合のメンバーは数十人が入れ替わり立ち替わりしながらスジンさんを性的暴行。それだけでは飽き足らず、彼女の妹やいとこを連れてこさせて金品を巻き上げたことも。逆らえば自分が恥ずかしめられている動画や写真が流出してしまうその恐怖から、スジンさんは何ヶ月も彼らの要求に従うほかなかったんです。スジンさんが産婦人科へ通っていたのは、数十人からの度重なる性的暴行で体に異変をきたしていたため、身も心もボロボロになった彼女は2004年8月、睡眠薬20錠を一気に飲み干し、自ら命を絶とうとしました。結局この時は一命を取り留めたスジンさん。2004年11月25日、この自殺未遂の話が離れて暮らしていた母親の耳に入り、ミラン連合はようやく通報されることになるんです。そうしただけで吐き気するような、数ヶ月もの間誰とも話せないで一方的に恥ずかしめを受け続けてたわけでしょ。信じらんない。しかも中学生だからね、そういう経験もない年頃じゃないですか。本当に耐えられない状況になっちゃってたんだなと思いますよね。そしてですね、実はこのスジンさんの苦しみは事件が明るみに出された後も続いていってしまうんです。四面楚歌。スジンさんの母親の通報を受けた警察は、スジンさんの心的負担を考慮し、事件を一般には非公開とする約束のもと捜査を開始。そして2004年12月7日、性的暴行に関わったとされる少年らの身元を突き止めると、ミラン連合のメンバーのうち44人を検挙。さらに警察はその日のうちにマスコミに事件の情報を公開しました。なんで？警察は事件の情報を非公開にするって言ってたんじゃないの？普通に司法機関としてヤバすぎっすよね、これ。この情報公開のせいでスジンさんは精神的にどん底まで突き落とされてしまうんです。ミラン連合の事件が報道されると、スジンさんが性的暴行の被害者であることが世間の知るところに。これは単に報道だけのせいではなく、ミリャン連合のメンバーが撮影していたスジンさんの動画や画像がすでにネットで出回っていたためでもありました。こうした事態を受け、地元ウルサンにいられなくなってしまったスジンさんは離れて暮らしていた母親を頼りソウルへ転居。しかし事件はすでにソウルにも知れ渡っていました。申し訳ありませんが、事件のこともありますし、お嬢さんにうちに通ってもらうことはできません。多くの学校が体裁を気にし、そう言ってスジンさんを受け入れなかったんです。そんな日々の中でスジンさんは地下鉄の線路に飛び降りるなどの未遂を繰り返した挙句、精神科病棟へ入院。 PTSD、うつ病、パニック障害、摂食障害などを併発し、病室でも常に死にたいと泣きわめいているほどでした。一方で2005年3月22日、ついに事件の裁判が幕を開けることに。この時裁判にかけられたミリャン連合のメンバーは44人中たったの10人だけだったんです。なんでそんな少ないの10人って。警察が情報公開したこともなんかおかしくない？いろいろと。ミリャン連合のメンバーが10人しか起訴されなかったことには、親告罪という法律が関係してくるんです。というわけで本日のメトラキーワード、親告罪について。親告罪とは、被害者の告訴がなければ起訴できない犯罪で、通常の犯罪のように検察が独断で起訴することは禁じられているんです。親告罪とされるのは主に名誉毀損、侮辱罪、ストーカー規制法違反、器物損壊罪、過失傷害罪など、事件が公になることでプライバシーの侵害など、被害者に不利益が生じる恐れがある犯罪や、公的機関が介入すべきではないとされる親族間の問題などが該当するんです。韓国では2013年に法改正が行われるまで強姦罪が親告罪とされていました。ミリャン連合の事件に関しても13人の被疑者に対してスジンさんが告訴を取り下げたため、検察は起訴することができなくなってしまったんです。そう、ミリャン連合の面々の多くが不起訴処分となったのは何よりスジンさん自身が告訴を取り下げたため。彼らの犯行で精神を著しく病み死にたいとまで口にしていた彼女がなぜミリャン連合を許してしまったのでしょうか。スジンさんがその決断をしたのは少年たちの裁判を目前に控えたある日のこと。ようスジン、いろいろと大変だったな。
父さん。その日、スジンさんの病室を訪れたのは彼女の父親。叫びたりで暴力を振るい、家庭をめちゃくちゃにしてしまったその男が、今更どういう風の吹き回しで見舞いにやってきたのか、スジンさんには見当もつきませんでした。そして、怪げそうに自分を見つめていた娘に対し、父親は確かにこう言ったんです。スジン、今回の事件について、相手方が和解を求めてきてる。どうだ、話を大ごとにせず、和解で手を打たないか。その言い草は、一見して被疑者の少年や家族からの逆恨みを恐れているようにも見えました。しかし、違うんです。父親のその言葉の真意はまた別のところにあったんです。それにあれだ、お前ももう貧乏暮らしは嫌だろ。和解に応じれば和解金が入るんだ。そう、スジンさんの父親は被疑者の家族から5000万ウォン、日本円で500万円ほどの和解金を提示されていました。ソウルへ引っ越して以来、母親と妹と3人で暮らし始めたスジンさんですが、母親は病弱で仕事ができず、この先の生活に不安があるのは確か。その状況において和解に応じるという父の提案はいかにも理にかなったものに思えたんです。こうしてスジンさんは裁判が予定されていた被疑者のうち13人との和解に応じることに。そして500万円の和解金はスジンさんの元には一銭も入ってきませんでした。事件以来、スジンさんは母親と暮らしていましたが、親権はまだ父親のもの。なんと父親は自分に親権があるのをいいことに、受け取った和解金をスジンさんには渡さず、自分と親戚で山分けにしてしまったんです。重ねてひどすぎない？何この父親。自分の娘が恥ずかしめけて何にも思わないの？この父親の心情っていうのは理解できないんですけど、さらに闇深い事実があって、今回の問題で取り上げられた少年たちっていうのは44人いるんですけど、そのうち10人が起訴されて、そして13人が和解したんです。つまり半分ぐらい不起訴っていうね、なんかこの事件にはまだまだね、胸クソな真相が隠れてるんじゃないかなって思っちゃいますよね。解決してないじゃない。絶対に許されぬ悪意。ミラン連合の中で性的暴行に関わったメンバーのうち13人と和解を選んだスジンさん。一方でその他にも検挙された少年のうち20人が不起訴処分となっていました。犯行内容は卑劣極まりなく、少年らが撮影した動画や写真など証拠も多数残っています。それでもなお、なぜ罪に問われない少年が続出したのか。実はこのことに関しては警察の事件への向き合い方が関係していたんです。2004年12月7日、少年44人が検挙されたその日、被害者のスジンさんは事情聴取のため警察署へ呼び出された。警察署の裏庭には一列にずらりと並んだ少年たちの姿が。あんた、ただで済むと思うなよ。担当警察官と共に裏庭へ姿を現したスジンさんに向かい、少年たちの家族から罵声の声が飛び交う。犯罪の事実を暴く場である警察署において、その光景は明らかに異様だった。しかし本当に恐ろしいのはここから。さあ、こっちへ来るんだ。そう言うとスジンさんを手招きした警察官。彼は横一列に並んだ被疑者の少年たち一人一人とスジンさんを順番に向かい合わせながらある質問を繰り返す。そう、スジンさんに対し警察官は何度も何度もこう投げかけていた。どうだ、この男とはやったのか。警察は被疑者の少年たちではなく、むしろ被害者のスジンさんに侮辱の目を向けていました。警察は彼女がミリャン連合に脅され、何ヶ月も彼らの元へ通っていたことを知ると吐き捨てるようにこう言ったんです。俺なら一度ひどい目にあった時点で二度とミリャンに近づかないけどな。そんなに何回も通ってあんたまんざらでもなかったんじゃないのか。おそらく警察は44人もの少年が罪に問われることで、自分たちの管轄であるミリャンの名に傷がつくのを嫌ったのでしょう。その証拠にスジンさんに次のような暴言を浴びせかけたといいます。わざわざよそから来てミリャンを汚さないでくれよ。警察はスジンさんを計9回も署へ呼び出し、その度に事情聴取と称して暴言を浴びせ続けました。女性の事情聴取は女性の警察官が行うのが習わしでしたが、今回の事件に関してはスジンさんがいくら要望しても担当警察官の交代は行われなかったといいます。担当警察官らは勤務外でもスジンさんの噂を面白おかしく話しており、カラオケバーの従業員に次のように言い放ったことも。お前、あの事件の被害者の女に似てるな。お前みたいなやつがいると飯がまずくなる。結局カラオケバーの従業員が告発したことで警察の横暴は明るみに、市民団体からの非難を受け計8人の警察官が懲戒処分となったんです。警察はスジンさんのことばっかり侮辱してさ、ミリャン連合のこともろくに調べなかったから、そんなほとんどが不起訴になっちゃってんじゃないの？こんな横柄な振る舞いを見せられたらそう思っちゃいますよね。犯罪捜査においてね、被害者ケアって一番と言っていいほど重要なんですけれどもね。被疑者の少年の多くが不起訴となった原因は、写真や動画だけでは合意なく無理やり襲ったかどうかは判断できないというもの。また44人の少年の話がそれぞれ食い違っており、警察が都合よく辻褄合わせをした可能性もあるとされているんです。いずれも断定はできない話ですが、この事件において警察の判断に偏見が混ざっていた事実は否めないのではないでしょうか。スジンさんはその後全部で10カ所ほどの学校を回り、最後の最後でようやく受け入れてくれる高校を見つけました。しかしやっと手に入れた学校生活の中でも彼女の悲劇
期は続きます。新しい学校へ通い始めてすぐにその学校へ押しかけてきたのは、起訴されて少年院送致となった少年の両親。少年の両親は自分の息子を減刑する嘆願書をスジンさんに要求し、なんとトイレの中まで彼女を追いかけ回しました。結果またしても学校に事件の被害者である事実が知れ渡り、スジンさんは自主退学。その後も少年の両親は嘆願書を求めてスジンさんの自宅へ通い詰め、彼女は泣く泣く要求に応じることにしたんです。こうした経緯もあり、起訴された少年らは現在全員が出所済み、最終的には前科すらつかない処分となっているんです。結局スジンさんは事件の影響で学業を完全に諦めざるを得ず、現在もアルバイトを転々としながら細々と暮らしているんです。2007年にはスジンさん親子が当時の警察の侮辱的な捜査に対し損害賠償を請求。スジンさんに日本円で約300万円、彼女の妹と母親にそれぞれ約100万円の賠償金が支払われることになりました。同年にはミリアン氏の主張がスジンさん親子に対し公開謝罪。しかしいくら賠償金を支払い謝罪を行ったとしても、奪われた彼女の人生が戻ってくることは二度とないんです。